すごいですね。このはず。いや、ちょっと録音しようと思って。うん、このはずですね。このはずく。うん。朝3時から鳴いてるよ、いろんな鳥。いやいや、それは知ってるんですけど。どんな会話なんですかね。どんな会話なんですかね。わかんない。鳴き声かしら。うん。ちゃんと帰ってくる。あ、全然違うね。ほほほほ。いや、うまいっすね。ただお前が。ほほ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 。ほほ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 。ほほほほほほ。ほほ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 。あれ。ほほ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 。ほほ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 。